はい、皆さんこんにちは、三浦です。今日はですね、こちらのゲーム星空ブランコをやっていきたいなと思います。こちらのゲームはですね、もう見てわかる通りスマホのゲームですね。ダウンロードに関しては無料でございます。下の説明欄の方に URL を貼っておくので、もし興味がある人はね、実際にダウンロードしてやってみてください。ということで、どんなゲームなのか実際にやってみたいなと思います。ここに説明が書いてあるんですけど、まあ、そんなに難しくないんだけど、ちょっとね、実際にやってみた方が分かりやすいと思うんで、やっていこう。ちなみに僕ね、何回か練習しました。何回か練習して、最高記録が391m、星の数が1239ですね。これ真ん中にジャンプボタンがあるんだけど、タイミングよくジャンプをして前に進んでいくっていうゲームですね。で、この風船に捕まることもできるし、あのね、この岩場の端っこにも捕まることができるんですね。難しいな。岩場の端っこ、あ、こんな感じですね。で、今この星をゲットしているんですけど、これはスコアになりますね。スコアになったり、あとお金にもなる。お金になるんですよこれ。あとね、ショップっていう場所があって、このスターを使ってね、あのパワーアップすることができるんですね。ちょっと一旦戻りましょうか。今現在で星が6965あるんだけど、このショップで、まあ、レベルを上げることができるんですよ。こんな感じでスターを使ってレベルを上げることができるんですよね。うん、まあこれ以上ちょっとレベルが上がんないんで、ちょっとガチでやってみましょうか。僕の記録が 391m でしょ。ちょっと 400m ぐらい行きたいな。あぶね、いきなりちょっと危ないな。さっきレベルを上げたんで、このスターがね、あの単位がちょっとでかくなってるはず。あ、溜まりやすくなってるってことですね。でもね、ここら辺はまだ簡単なんだけど、最後の方で結構難しくなってくるんだよな。あ、今で110、うわ、だだだだっ、あぶれあぶれ、あ、今フィーバータイム。わわ、なんかこれちょっといきなりちょっと怪しい感じだな。あ、やっちゃったよ、やっちまった。ちょっと下手くそだな。ちょっとコンティニューしよう。赤いスターっていうのがあって、これを使うとね、あのコンティニューすることができるんですよ、途中から。ちょっともうちょっとうまくやろう。結構ね、でも集中しちゃうと黙っちゃうタイプなんですよね僕。ちょっと目の前だと思ったよ。ジャンプ、うわ、こういうのとか難しい。この鳥にぶつかったらゲームオーバーですね。まだいける、まだいける。あ、ここちょっと難しい、ここちょっと難しい。ジャンプ、これ一体何メートル続くんだろうね。今の時点で265m だよ。あ、300m 超えた。さあ行こう。やっちまった、やっちまった。難しいこれ難しい。ベストスコア、あーっと、そんなのあり、そ、さて、ちょっとさっき死にすぎたんで一番最初に戻ってやり直しているんですけど、327m まで来た。うわ、こっから緊張する。ちょっと 400m ぐらい行きたいと思うんですよね。で、目の前にある風船、あれ時間が経つとしぼんで下に落ちちゃうんですよ。これ難しいよね。うっちゃ、わっと、あぶね、ちょっと
ちょっとはあーちょっと難しい。ちょっとあ、これでもベストスコア距離に関しても375m ってね、今までなかったと思う。でコンティニュー3回しかできないんですよね。こっからコンティニューやろう。さあこっからか。頑張ろう。 400m 行きたい。こういうゲームね俺苦手なんだよな正直。あーっと届かない。さっき死んだのここだよね。あ、ベストっていう線が書いてあるね。あそこを越えれば自分の記録越すことができるんだね。押した。目の前にカラスがいる。マジか、カラスがいるぞ。どのタイミングでジャンプすればいいか。このタイミング。よっしゃ、ちょっ、結構鳥がいる。難しいなこれ。初見殺しだね。あ、でも 400m 超えた。はい、さっきやったのはスターチャレンジというやつで普通のステージなんですけど、ヒカキンさんの挑戦状、あとセイキンさんの挑戦状という難しいステージがあるんですね。でこれに関してはですね、条件を満たさないと解放できないんですけども、今回はですねちょっと特別に、それちょっとやらせてもらうことができるようになったんで解放したいなと思います。はい、解放しました。ヒカキンからの挑戦状、それとセイキンからの挑戦状ですね。であとね、これプレイヤーにヒカキンとセイキンさんも選ぶことができるんですね。ということでどうしようかな。じゃあヒカキンさんでやってみようか。正直さっきのスターチャレンジでも結構苦労していたんでこれ難しいんだよね。ヒカキンからの挑戦状やってみよう。これ本当に初見だからね。やべえ、おいちょっと待ってくれ。なるほど、そういうことね。うわ、ちょっと待って、これ難しいって。難しいよこれ。わかった、ごめん、ちょっと練習させて。練習してきました。すんごい難しい、でも頑張る。これヒカキンさんからの挑戦状と、あとセイキンさんからの挑戦状、2ステージあるんですけど、セイキンさんはもう諦めます。ヒカキンさんからの挑戦状、これだけをクリアしよう。はい、いきなりやりました、すいません、間違えた。こんなんじゃない、こんなんじゃない。ちょ、マジで難しいから俺ね、黙っちゃう。あー、やっちゃったな。やっぱ喋りながらだとちょっと難しいな。途中黙っちゃうかもしんないけど難しすぎて。今んとこいい感じ。これ一応タイムアタックになってるんで、ちょっと時間も早くクリアしたい。クリアするだけじゃなくてスピードクリア目指していきたい。あー、これゴール、これゴール。ジャンプでー、よし。あ、結構あっさり、結構あっさりクリアしちゃった。これ違う、違うの。これすんごく難しいんだけど、俺がねちょっと練習しすぎちゃった。ハマっちゃって、ハマってやりすぎて、これね僕のベストタイムが、これ違う端末でやったんですけど、僕27秒だったんですね。今回ちょっと30秒切れなかった。じゃあこのセイキンさんからの挑戦状やってみようか。せっかくセイキンさんのステージあるからセイキンさんに変えていこう。あー、いきなりこれ足場崩れるやつだこれ。え、これどうなってんの。お、結構あのヒカキンさんのステージで上手くなってる。普通だったら死にまくんのに。こっからジャン2段階ジャンプであそこの風船に捕まるんだね。これ無理じゃない、これちょっと難しいんですけど。よっしゃ、登って、わあ、お、行った、行ったよ。こっからちょっと
さっきのあのブルーの風船って時間が経つとね下に落ちちゃうんですよ。これ初見殺しのステージだな。あ、届け、届いた、よし行った。さっきのヒカキンさんのステージであっさりクリアしちゃったから、これぐらいの死にまくってるのがちょうどいいかもね。カラスかわして、あータイミングが合ってね。さあ行った。風船があるね。風船があるんだけど一旦下がんなきゃいけないんだな。これてか前が見えないから、これ初見殺しじゃん絶対。で、うわ下鳥いるし、で2段階ジャンプでこうか。あータイミング合わないけどね。ここ下がって、あぶね。お、いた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 。うわうわ、なんだよこれ、鬼畜だな。ちょっとこれ鬼畜すぎない？どう行けばいいのかな。どのタイミングでジャンプするか、これ難しいぞ。まあ、ちょっと一か八かやってみるしかないか。ぶつかるよね。この聖金さんのコースなんですけど、これ僕がクリアしてしまうとね、なんかちょっと一種のネタバレ的な感じになってしまうんで、この先のクリアのところはね、ちょっと皆さんが実際にやってもらうということで、僕はこの最後の1回だけやっておしまいにしようかな。あの決してクリアができないから嫌になったとかそういうことじゃないですからね。さあやっていきましょう。最後の1回、結構難しいぞこれ。まあでもさっきのねヒカキンさんのステージで結構慣れちゃったけどね。あっと、あーここは難しいな。あ、結構あっさり死んでしまった。はい、ということで今回はですね、星空ブランコをやってみました。この動画の下の説明欄のところにダウンロード用の URL をね貼っておきますんで、やってみたいなという方はぜひダウンロードしてみてください。完全無料でございます。まあこちらのゲームをやってみた感想なんですけどね、あ、結構ね夢中になりました。今日この後もいろいろやることがあるんですけど、ずっとやってたね。ちょっとこの後えらいことになるんだけど、4時間ぐらいやってました僕は。はい、ということで皆さんもね、条件が揃えばヒカキンからの挑戦状とか聖金からの挑戦状っていうステージも使えるようになりますし、キャラクターとしてヒカキンさんとか聖金さんも使えるようになるんでね、ステージ解放目指して、やってみてください。はい、ご視聴ありがとうございました。